会社が倒産した途端に元嫁が出て行った。種なしの上に職なしとかありえないって。元嫁の勤め先の部下、男を引き連れて荷物を一切合切運んで行った。微々たる額ではあったが、貯金も全額持って行かれた。冷蔵庫も洗濯機もない生活を送りながら、ハロワで就職探ししたが、見つからず。給付金が切れる頃に、元嫁が荷物を取りに来た。部下と入籍したことを聞いた。結婚前から二股かけられていたことを知った。離婚した時、妊娠4ヶ月ぐらいだったらしい。認知のこととかで、多少揉めたりした。種なしだって診断書もらって、弁護士立てたり。正直、情けなくて折れそうになった。もうダメだと、終わりにしようと思った時に、今の嫁と出会った。ずっと、工場勤めでスーツとか持ってなくて、買う金もなかった俺に、スーツ買ってくれて。これで面接行け。とか就職するための秘訣とか伝授してくれて、言う通りにしたら就職できた。前の会社より、待遇も給料もいいところだった。付き合い出して1年くらい経った頃、会社から将来のポストのために資格を取れって言われて。半額会社持ちで通信制の大学で勉強することになった。正直、仕事しながらすごいきつくて、飯とか掃除とか洗濯ができない状態が続いたら、ただで家政婦に行ってあげる。で、仕事と勉強以外のことは、全部やってくれた。何かお礼したいって言ったら、嫁にしてくだしゃー、って言われて、むしろこっちがお願いします、で結婚した。結婚する少し前くらいに、元嫁が復縁を迫ってきた。何度も追い返したけど、懲りずに現れては、復縁を迫ってきた。入籍後、主人が困ってる時に支えれなかった人間が、どの面下げておいでですか？って、すがすがしい営業スマイルで今嫁が追い返してからは、二度と来なくなった。何が良くて、こんな男に尽くしてくれるのかわからないけど、明日結婚記念日です。心から今嫁に感謝してます。なんで元嫁は復縁迫ってきたの？元嫁の部下と元嫁は同じ職場だから、倒産したら共倒れになるから。なんか知らんけど、いい会社に就職したって聞いたらしい。別れて復縁してやるって言われた。わろたわろた。まあ ATM だったわけだ。元嫁が出て行った時には、浮気してたって知らんかった。出て行く時に、これ、なるだけ早く出せよな。って、元嫁、記入済み離婚届を置いて出て行ったから、翌日に記入して出した。ずっとレスだったし。1日300円渡されて、弁当もなし、夕飯もなしだったから、もういいかって思って出した。出て行った後で、なけなしの貯金が下ろされていることに気がついたけど、それもどうでもよかった。給付金が振り込まれるまで無一文で、友達の家を渡り歩いた。給付金もらっても、買ったばかりの家のローンでほとんど飛んでいくから、冷蔵庫とかなかなか買えなくて。知り合いが買い替えしたからって、古い家電を譲ってもらったりした。妊娠を知ったのは、離婚届提出後だったし。これ以上関わりたくない以外に、どうでもよかったから、弁護士にもそうしてもらった。恥ずかしいけど、弁護士費用も分割払いにしてもらってたから、就職が決まるまで、健康保険とか自払いできなくて。再就職が決まってから、分割払いしてたんだけど、今嫁が結婚した後に全額払ってくれた。今思うと離婚届を出した後でも慰謝料とか取れたかもしれないけど、もう傷つきたくないってそれしかなかった。情けないな。みんなありがとう。吐き出せてすっきりした。七市に戻ります。今嫁は決して高収入とかではなかった。ただ堅実家で給料も半額は家に生活費を入れて、小遣い2万とか決めて、あとは貯金してたらしい。結婚してからも、月3万で、食費、生活費を賄ってくれてる。光熱費とか家のローンが引き落とされる以外、それ以上下ろされていたことはない。たまに服も買ってるけど、生活費を節約して買ったって言ってた。
弁護士費用、年金、保険、税関係、車のローンを全額返済してくれて、貯金なくなった。結婚式は来年だ。って笑ってくれた。翌年、ちゃんと結婚式を挙げた。お互いの親と、親しい友達数人だけの小さな結婚式だったけど、結構するからびっくりした。今は幸せだ。これ以上を願ったら、罰が当たりそうだ。今度こそ名無しに戻る。ありがとう。ここから、今嫁視点になります。相談させてください。家庭の状況、自分や配偶者等登場人物の詳細。私、33歳、パート4時間程度、手取り7万程度。主人、40歳、バツイチ。子なし。悩みの原因やその背景。私は、主人がネットで公開してた絵のファンでした。主人の勤めていた会社が倒産して、前妻が出ていき、金銭的にも精神的にも苦しい時に、会う機会に恵まれました。離婚の時の弁護士費用、ローン返済中。倒産する少し前に買った車のローン。失業中と、研修期間中、1年半ほどの健康保険、国民年金、車両税等、私が返済しました。今の主人の仕事も、私のコネを使って紹介してもらったところです。何かお礼をしたい、と言われたので、結婚してください、と言ったらしてくれました。そして、結婚2年目。レス1年11ヶ月。これまでの話し合いや解決に向けて努力したこと。抱いてください、とお願いしたら、努力する、と一言のまま、半年が経過しています。他に、何度もレスについて話し合いましたが、もう少し時間が欲しい、とのことでした。どうなりたいのか、どうしたいのか。主人のことが好きなので、現状は辛いです。もし、借金返済等のんで結婚してくれたなら、我慢するしかないのかもしれませんが、解決策があればアドバイスをお願いします。特殊な事情。今の会社から資格を取れと言われて、通信制の大学で勉強しています。仕事との両立が難しく、仕事と勉強に専念できる環境を作るように努めていましたが、今年で終了のはずです。あとは仕事に専念できると思います。なので、私の方から解放して、離婚してあげるべきなのか悩んでもいます。その他、お世辞にも、綺麗とか、可愛いとか言えない顔立ちです。後ろから声をかけられても、振り向くと、ああ、今何時?って聞かれることがあります。やっぱりどう考えても、恋愛感情で結婚してくれたのではないですよね。きっぱり言っていただいて、ありがとうございます。辛いですが、妻として、主人のお世話ができることだけでも、幸せだと思うことにします。ありがとうございました。読んできました。教えてくださった方、ありがとうございます。愛されていないかもしれませんが、感謝はされていることがわかりました。これが私のことだったら、どんなにいいだろうと思います。明日主人が帰ってきたら、向き合って話し合ってみようと思います。少しだけ希望が持てました。この書き込みが主人だったとしたら、たとえ愛されているのではなくても、一生尽くしていこうと思います。ありがとうございました。おはようございます。主人が帰宅してきたので、少し話ができました。あの書き込みが主人だということがわかりました。嬉しいです。結婚記念日が違っていたので、期待半分でしたが、この日は結婚式を挙げた日でした。私は入籍した日が結婚記念日だと思っていました。主人は神様とお互いの両親の前で生涯を誓った日こそが結婚記念日と思っていたようです。私たちにはコンプレックスがありすぎて、いろいろすれ違う思いがあったようです。言葉に出さないと伝わらないことがたくさんあるのだと反省しています。結婚直後に健康診断の結果表を見てみると、高血圧と糖尿病の疑いがあったので、病院に連れて行きました。
本人は深刻に捉えてなかったようです。投薬治療を行っているのですが、薬の副作用による ED で、私の容姿が原因ではないと言われました。夜勤明けなので、生活サイクルが太陽に逆らわないくらいの仮眠を取らせてあげたいので、話し合いは昼過ぎに改めてしようと思います。皆様、本当にありがとうございました。勇気を出して相談してよかったです。今嫁視点はここまで。ここのみんなにお礼を言いに来た。ありがとう。本当にありがとう。嫁はいつも笑っててくれたから、悩んでるって分かってなかった。いつも笑っててくれたんだ。一緒に歩くときは、手をつないだり、スキンシップはしていたつもりだった。だから、立たないのも負い目に思ってなかった。こういう関係もいいよなって浮かれてた。逆プロポーズに負い目を持ってるなんて分からなかった。こんないい嫁は、他にいないって思ってたんだ。嫁は、自分で言うほど、見た目も悪くない。美人じゃないけど、愛嬌があるんだ。今度の診察日に、医者に相談することと、一緒のベッドで寝ようって約束した。ここにリンク貼ってくれた人、ありがとう。お互いに言い出せなかったこととか、いろいろと話し合うきっかけになった。それから、愛してる、っていうのは、ちゃんと口に出して言った方がいいぞ。俺も、これからは毎日だって言うつもりだ。